最高三金企画チャンネルということで、今日はね、川崎のヨドバシカメラに来ました。もう時間はね、すでに夜7時を回っています。それで2、3日前にエアコンが壊れてしまって、エアコンを買いに来ました。それでは早速ね、店内へ移動していきたいと思います。それではレッツゴー。はい、それではね、エアコンが売っている売り場に来ました。それで今まで使っていたね、エアコンがダイキンのエアコンで18畳用の大きいエアコンだったので、今回もね、ダイキンの18畳用のエアコンを探してみたいと思います。それではね、画面を変えます。はい、それではね、ダイキン見ていきたいと思います。まずここはね、三菱の商品なので関係ないかな。こうやって今ね、ざーっと見るんだけど、これはパナソニック。さっきね、ざーっとちょっとね、見てみたんだけど、18畳用のエアコン。高いね。もう30万とか40万だ。で、今日はダイキンの18畳用のエアコン、だいたい40万ぐらいかな。今日はそれをね、買いたいと思います。これが20畳とか大きいのかな。これがダイキンだな。ダイキンの14畳、18畳用。これで見ると、もう37万とかね、40万だもんな。すごいな。37万。いい値段だよな。まあ、これは20畳とか23畳なんで、これはいらないかな。ちょっとね、大きすぎる。18畳ぐらいがちょうどいいんだよな。で、こっちのエアコンもね、ダイキン18畳用。今ね、店員さんにね、ちょっとね、聞いてみたいと思います。18畳用のさ、はい、ダイキンのエアコン、はい、探してるんだけど、はい、今、まあ、いろいろ説明聞いてたと思うんですけど、はい、何がおすすめみたいなのってありますか？まあそうですね、一応18畳用のダイキンさんということで、一応モデルがいくつか分かれてるんですけど、まあ、シンプルなモデルからフィルターお掃除ロボがついてるモデル、あとは除湿能力が上がったモデルや省エネ率の高いモデルと、まあ、一応いくつか種類をご用意させていただいてるんですが、まあ、その分やっぱグレードが上がると値段が上がりますので、この14畳相当、18畳相当っていうのは、これはどういう意味なんですか？そのままの意味です。14畳の広さに使えるやつと18畳の広さに使えます。だからお客様のお家がどれぐらいの広さなんですかっていう。はい、あ、なるほど。あ、要するにこっちがいいな。要するにこれ2つあるってことね。そうそう、2種類ご用意がありますね。なんか決まったの？これ14畳だよこれ。これの18畳用が一応今33万5500円で、一応8日まで32万6000円で今お話してあるんだ。はい。これは新しい商品なの？はい、今今期のモデルですね。2026年モデル。はい、これどういうあれなんですか？どう言われている機能っていうか、まあ、機能としては、もともとダイキンさんが売りにしている、ストリーマユニットって呼ばれる放電ユニットによって何らかのカビ菌だったりとか部屋の空気をきれいにしてくれるっていう機能が、全機種ついてるんですけど、それプラスアルファフィルターお掃除ロボもこれにバッチリついてるので、はい、今までうちで使ってたエアコンも、フィルターの自動掃除機能がついてたんだけど、それと一緒ですね。でも全然ね、汚れ取れないのよ。そうなんですね。全然自動掃除でも何でもないんだけどさ。そのフィルターのお手入れっていうのは、このエアフィルターのお手入れのことなんですけど、ここがじゃあ汚れが取れない。汚い。ほこりバキバキついてる。それは多分お掃除機能がうまく正常に稼働してない可能性があるから。修理とか行かないと。いや、それもね、買った当初から。なんでそれはちょっと見ないことには何とも言えないんですけど、
ただ、あれですもんね、今のエアコン自体は壊れちゃったって言ってましたね。そう何年ぐらい使ってたんですか15年ぐらい？15年、15年使ってたら、まあ、大体平均寿命10年ですからね。だよね。やっぱそうなんだよな。で、仮に、はい。今日買うんだけど、はい。買って取り付けってどのぐらいになりますか？大変ちょっと申し訳ないのが、やっぱりエアコン混んでるんで、だよそうなんね。ですよ。だから今、7月の21とかからなんですよ。だから2週間ぐらい。2週間。さっきそこにも。2週間。まあ、急ぎでね、ご利用だと申し訳ないんですけど、やっぱどうしても日取りをいただいちゃってる状態です、ね。あそこですか？はエアコン最短取り付け21。そのくらいになるよね。今日は何日だっけ？今日が5日でございますので、2週間ぐらい。そうですね、約2週間ちょっといただいてます。いや取り付け費用はいくらぐらいですか？はい、一応ですね、注意しなきゃいけないのが、このヨドバシカメラの表記プライスに関しましては、基本の工事料金が含まれている状態なんですけども、これはあくまで全てのお客様が平等に最低限つけるときにしなきゃいけない作業の詰め合わせみたいなもので、やっぱお客様のご自宅によって、新規なのか買い替えなのか、戸建てなのかマンションなのかとかによって、それつける方法って変わるじゃないですか。なんで、お客様のご自宅に準じて、追加でかかるものは別途頂戴しますよっていうやり方なんですよ。なので、例えばお客様に買い替えだから、今あるエアコンの撤去、処分。あとはお客様のご自宅に準じて、例えば交渉を出さなきゃいけない。使い方があって、別途料金がかかる場合があります。ただ、それ行かないと分からないじゃないですか。だから、この料金に関しては、いやー、しかし高いね。今まで使ってたエアコンがね、14、15年使ってたんですよ。で、その当時って20万ちょっとで買った記憶があるんだよな。それで今日ね、見てみたらもう32万とか、これか、こっちが14畳の値段、こっちが18畳の値段らしいんだよな。いやー、でもどっちにしても買わないとね、ダメなんだよな。それで店員さんにさっきね、聞いてみたんだけど、今日エアコン買っても取り付けが2週間後って言ってたから、2週間はもう地獄だよな。エアコンがない生活だから結構きついよな。まあしょうがないか。エアコンのない生活が2週間あるけど、まあそれはもう我慢するしかないかな。扇風機つけて過ごすしかないかな。ほんとみんな高いよな。これはね、東芝の商品なんだけど、18畳で35万。たっけ。みんなやっぱり高いよね。さっきもね、他のお客さんがいたんだけど、エアコンの説明を受けてたね。みんなやっぱりね、でもこっちはね、18畳で26万2000円。これは安いんだな。これはどこのメーカーだこれ。メーカーが書いてる。メーカーが書いてないんだな。あ、これはあれだ、シャープだな。シャープだ。実際に今使ってらっしゃる大金さんが15年持ったってことなので、シャープやっぱかなり長く使えてたんでね、そこもいいところですよね。どこのメーカーが一番人気ですか？人気はやっぱ大金さん人気ですね。あ、やっぱそうなの？やっぱエアコンメーカーとしてはすごくメッカですから。エアコンメーカーなの？そういうダイキンさんっ完全て。エアコンメーカーですね。うちのね、友達もね、はいいや買うならダイキンがいいよって。やっぱ人気高いですよ。やっぱこう調べたりとかすると、エアコンメーカーだから、お店とかに入ってるエアコンとか、企業さんに入ってるエアコンもすごくダイキンさん多いんですよ。あ、多いんだ。そう、だからやっぱ皆さんダイキンさんのモデルっていうのは耐久性も非常に高いです。空調もやってるんですかね、最近は。そうですそうです。だから空気関係ですよね。
でも15年ぐらい持ったってやっぱりすごいですか？いいことだと思います。さっきも言った通り、平均寿命がやっぱ10年ぐらいだから、うん15年ぐらいやっぱ持ったっていうところは、ついこのまま1.5で使えるんですよ。うん一昨日この間ね、業者さんに来てもらってちょっと調べてもらったんですよ。はい。だからエアコンから風は来るんだけど、はい送風なんですよ。はい。です。冷たくでない、室外機も見てもらったけど、室外機回ってないんですよ。あ、じゃあもうダメだ。でしょ。そうそう、それは多分ね、15年経ったらね、何が起きてもおかしくないから、うん。それはまあちょうど寿命なのかなっていう感じですよね。で、なんか室外機の、はなんだっけ、モータモーターとか基板を取り替えると、もう15万ぐらいかかるって言われたんい。で。で、さらにその基板変えたとて、基板以外も15年経ってるわけじゃないですか。みんな経ってるからそうそう、だからもう修理というよりかは、まあ買い替えちゃった方が話が早いな。そう印象ですよそう。ね。だからそれでそう思って、うんじゃあもう新しく買った方がいいんじゃないって話になってね。ははいいはいはい。前もね、確かね、ヨドバシさんで買ったんですああ、よ。いつもありがとうございます。ねえ、大体家電はもうヨドバシさんってはい、じゃあ引き続きね、ちょっとごー。覧いただパソコンからければ。全部ここで買うんですよ。全部買ってるよはねい。パソコンからないから全部。はい、そうそう引き続き、ちょっとね、使ってもらえるように頑張ります。いやいやいや。じゃあと、なんかあったあれ32万6000円。どれだっけこれ F シリーズですね。はこれなのあこれがいいのこれが。じゃあこれにする。あい。じゃあちょっとですね、うん。先ほどお話しした、工事の細かいお話とかをしなきゃいけないので、うん。まあ、これは担当者のね、方へご案内させていただきますね。こんな感じかな。じゃあ今回はうん古いやつの処分もあると思うおので、願いしはます。室外機と。はい。あれ、下取り、買い取りしてくれるんですか？買い取りっていう概念はないんです。ご案内いたしますね。お願いします。はい。じゃあ、もう一回聞くけど、これ。これ。うん。ということで、いろいろね、店員さんともね、お話をして、このダイキンのメーカーで18畳、これですかね。そうです、そうです。で、これ18畳用の値段ということで32万6千円。で、これがあれかな、10%還元だね。まあ、このね、この金額で今日購入したいと思います。ということで、今からね、手続きしたいと思います。